はい、じゃあ身長体重はどれぐらい？175センチです。で、体重が67キロです。じゃあちょっと体に力入れてみようか。はい。このままですか？はい、じゃあちょっと脇が生えてるかどうか見せて。はい。片方だけ。体で感じやすいところってあるかな？感じやすいところは、あそこですね。もう股間です。別にやっぱり。じゃあちょっと後ろ向いてみようか。はい。じゃあちょっと